これではどうでしょうか。雑音ひどくないでしょうか。大丈夫ですか。ごめんなさい。雑音がひどいですという、書き込みいただきましたので、マイクの方変更しました。もしもまた画質とかね、音声の方で、多少聞きづらいとこ見づらいとかありましたら、またツイッターの方、ソーシャルの方にお願いします。では次、こういう形で、変わりましたということで、次、これですね、まとめますと、まとめまこすのか。ように、規約の方を変えて、なりましたので、で一つは、タイトルとハッシュタグとサイトへのリンク、で動画の規定は5秒以内、でかつ、サイズ、容量は、アップロードするサイトの定めるものであればもう OK ということで、これでいきましょうとなりました。ちょっと吐き出し直しににする方ね、はすいません。本当ね、これでやはり動きの速いエフェクトとかですと、どうしても圧縮ノイズが出てしまったりとか、でそういったのがあったので、これであればきれいな形で、応募できるだろうとなりました。これでぜひよろしくお願いしまよろす。しくお願いします。じゃあルールを守って楽しく応募しましょうね。ではここで、お題目発表ということで、これもすでにこう、前回の放送でも放送している通りですが、創作部門っていうこと、これは丸々すぎるエフェクトっていうので、応募しております。募集しております。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。これ実はコツがありまして、何でも自由に作っていいんですよね。最後に「何々すぎるエフェクト」って言い張ってしまえば、これいけるんじゃないかなっていう。綺麗な「なんとか」であすぎるであったりとか、面白すぎるエフェクトでもいいですし、寒すぎるエフェクトとかもそれもいいですよね。ここでこうひとひねり効かした、いろんなアイデアのエフェクトを、応募していただけると非常に嬉しいなと、思ってますので、ぜひよろしくお願いします。作ってからタイトルつけるのも大事そうですよね。もう感性の赴くままにどんどん作っていくっていうのは非常に面白いのかなと思います。これ次は演出部門、やはりこちらの応募の方が非常に多かったですそうね。ですね。準備してよかったです。本当、こちらはこの3つなんですが、この動きあるところに、どのようにエフェクトをつけていただいても構いません。構いません。やはり、パンチの位置であったりとかね、キックの位置であったりとかっていうのは非常にオーソドックスなんですが、他にもあらぬところからエフェクトが出ちゃったりとかね、もう一人人間増やしちゃったりとかね、いろんなアイデアでこうさまざまなこの素材を使って、応募してほしいなと私は非常に期待してます。次がこう、演出例ということで、ちょっとこちらで作らせていただいたものです。こんな感じでね、どんどん作っていただけると嬉しいです。待ってます。動かなくなった。すいません、マシントラブルで動かなくなりました。ごめんなさい。落ちた。落ちましたか。ちょっとごめんなさい、本番に弱いんですよね、こいつ。もう一回。もう一回行きましょう。生放送ですと、やっぱこういうのが、お約束みたいなもんですよね。やっぱカメラがどうしても暗くなっちゃったりとか、もう一個カメラ変えようと思ったら、今度、アプリがハングするようになっちゃったりとか。顔を隠して放送してるみたいですそうですね。悪役っぽくないですか？ね。悪役。ちょっと声太くしてもらって。いや。
我々の毘沙門ではどうかね。まあそういう感じですね。はい、はい、どこまでいったかな。この演出部門が終わって、ね、演出部門まで次、はい、ここですね。はい、じゃあもう一度これで、はい、頼みましてと、うん、はい、はい、じゃあもう一度、はい、再起動しました。はい、はい、賞はこの通りです。うん、最優秀賞で10万円ご用意してます。はい、次は優秀賞、まあ、社長賞なんですが、うん、じゃあもう4万円ということで、あと各賞1万円ずつご用意してます。はい、皆さんぜひ、はい、ご応募お待ちしてます。お待ちしてます。はい、じゃあここからいよいよ中間発表ということで、うん、はい、はい、今現在、うん、こんな感じで、実際のゲームエフェクトコンテストの、はい、ウェブの方でこの3つの方を今貼り付けています。はい、1つはもう、コンテストの様子っていうのを、うんうん、ハッシュタグでつぶやかれた方の全部のメッセージを、うんうん、集めてます。あとは現在ノミネート作品ということで、うん、次の2つですね、2つの作品のリンクのまとめサイトの方を、リンクを取ってます。はい、はい、ちょっとこちらの方に切り替えましょう。はい、はい、よいしょ。ということで、こいつも切り替えてと。はい、これも非常に面白いので、どちらからいきましょうか。じゃあ演出部門。そうですね、演出部門ですかね、やっぱり。はい、これは非常に面白かったですね。いえ、うん、ちょっと、あ、そうか、最新のもうすでに、誰か新しくされてる方もいるかもしれないですね。うんうん、ちょっとこうこれで、まあ、リアルタイムにリストを更新しちゃうっていう荒技でいってみましょうか。なるほど。ギリギリまで俺のエフェクト見てくんないかなっていう人がいるかもしれない。あるかもしれないですね。もうここでリアルタイムにでは、更新をするということで。なるほど。じゃあこれで今、危ない。なんかこうパスワード言いながら入力するところですね。危ない。うん、じゃあ、演出部門ですよね。はい、はい、じゃあ演出部門で。で、検索と。こっち大丈夫ですか、うん、あ、編集してから。はい、はい、お。ということで。で、更新される。あ、じゃあまあ今ここまでですかね。はい。うん、演出部門。あ、お、間違ってる。あらららら。出てこないはずですね。うん、おお、来た。はい。うん、おお、闇に落ちすぎる。あ、これは、あ、出たの、創作部門の方で同じやつですね。はい。あ、これ、タグ、これじゃ、間違ってるっていうことですか。あ、タグ間違えると、ダメです。はいはい、ああ、なるほど。出てこなくなるんですよね。はい、ではこれで、はい、特に新しいのがなかったので、では、うん、おはい、はい、ではこれでいきましょう。じゃあこんな感じですね。はい、はい、お、すみません、あ、映りましたね。よかった、はいはい、切り替えができた。はい、じゃあまず、あ、こちら現在、はい、1,2,3,4,5 名の方にノミネートいただいております。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。まず一番初めにすぐ、もう応募いただきました。はい、じゃあ、りょうくん、りょうくんさんからのです。はい。それで見てみたいと思います。パンチ。パンチエフェクト。パンチエフェクト。あ、出ました。これですね。はい。はい。じゃあ行ってみたいと思います。はい。ちょっと
よいしょ。うん。ほえさん、おお、なるほど、うん、なかなか、ね、スクロールしちゃう、うん、なかなかあれ、ねうん、タイミングがバッチリなってて、これは素晴らしいですよね、本当、うんうん、これはただちょっとあの元の素材のやっぱりちょっと尺がやっぱりちょっと短すぎたっていうのこのもう、ね、そうですね、このエフェクトの動向というよりこのキャラクターの、うん、アニメーションの尺がちょっと短かったので、ちょっと淡白なイメージがしてしまうんですけれども、 そんな厳しい、ね、その中でもやはりこうすごくインパクトがあるっていうところがちゃんと出てますよね。最後の一撃でね、最後の一撃でそのパンチの力っていうのをガーンと見せているっていうのが分かりますよね、うん、はい、もうその後すぐに申し込んでいただきましたこの炎のパンチ、トモさん、はい、ぜひこちら見てみましょう、ね、これもなかなか私感動しましたね。ああ、なるほど、これはちょっと見てみましょうか。見てみましょう、はい、もうこんな、おお、なんかちょっとこう素材も凝って、なんかこれはすごいですよね。空気が、ビシャモに空気を歪める機能ないんですけど、ちょっと歪んだような、そうそう、歪んだような感じになってますね。ああ、これ2回連続してるってところがなかなかいいですよね、うんうん、炎のパンチとバンバンバンって、なるほど、素晴らしい、素晴らしいですね。あとこのやっぱりモーションも素晴らしいですね、うん、モーションもやっぱりそうですよね、その力強さっていうのがすごく出て、うんうん、そこにちゃんと合わせてこのエフェクトが入って、うん、その効力っていうのが余計、うん、パワーアップして出てるっていう、そうですね、それがもうまさにエフェクトの力っていうのをもうガンと見せつけてるような、うんうん、もう作品ですね、はい、はい、じゃあ次行ってみましょうか。はい、3つ目、あ、もうここにもう出てますが、ちょっとなんか変わった感じですね。これもまたなんかね、期待できますよね、ええ、うん、こちらガードブレイク、ブレイク、おーおー、ガード、ストーリーを取り入れたわけですね。このこれが、ね、ヒットエフェクトだけじゃなくてこうっていう、ここがね、うん、何か大きくしてみて、そうですね、うん、ちょっとこの今までの流れからちょっとこう新しい展開、うん、こうまあヒットエフェクトだけじゃなくて何かを壊したみたいなちょっとストーリーが出てきました、うん、そうですね、出てきますよね。いや、素晴らしい、うんうん、そして、あ、またトモさん、あ、またトモさん、ね、連続投稿、ね、今度は水パンチ、お、ね、水パンチということで、水どう表現するんでしょうかね、うん、ね、うん、どう、これはすごい、これはちょっとかなりいきなりこうあのクオリティ上がってきましたね。なんか一気にこうさっきの炎のパンチよりもさらに一段上のものが来たって感じですね。作り込んできてますね、これなんかあのトモさんのリンクでサイトで作り方みたい なんか紹介を ねされてるみたいな、前もぜひあの参考にしていただきたいなと思いますね、これはすごいですよ ねこのそうそうキラキラ感であったりとか、ちょっとこれ途中のやつが見れるのかな、ね、うん、やっぱここの、うん、そう、ここの流れのこの歪みの具合であったり、光の位置であったり、その散らばっているパーティクルといいますか、うんうんうん、もう一つ一つがもうすごいよくできている、ね、そうですね、ちょっとなんかコツがあるなって思うのはですね、うん、やっぱりダイナミックさというか派手さを作るためには面積を稼ぐ、うん、面積のあるあのビルボードを出す必要もあるんですけど、はいはい、それだとちょっとあのぼやけてしまうので、そこをこう細かいパーティクルでエッジ効かしてくるっていうバランスの取り方がやっぱり素晴らしいな、うんうん、素晴らしいですね、思ってますね、うん、もうここからこういってこう、うん、おお、これは素晴らしいですね、なかなかこう、うん、候補に残ってくるんではないでしょうか、ね、このまたすごいのがここですよね、最後のこの余韻がこう残りながらそれがちゃんとこういくって言って最後構えてるポーズでピシッと止まるっていう、なんかゲーム開発の現場でもなんか起承転結みたいな、うん、そうですね、よく聞きますね、
もう本当にこれがすっかりもう手本のようなって言いますか。はい、そうですね。じゃあこれ実は演出部門っていうのは初心者の方でも簡単にお手軽に入れられるだろうということで、用意した部門ではあったんですが、もう一気にこれでレベルが上がっちゃってる感じがしますよね。ハードルを上げてきましたね。あとトモさんから確か、あれ、りょうくんさんか、ちょっと、あの今失礼してしまったんですけど、なんかこのエフェクトの、まあ、場所を、あの軌跡を一応って、そうですね、あの、もともとの、あのお題の素材にもうちょっと作りやすくしたような、エフェクトを追跡させやすくしたようなデータを、まあ、出てますね、提供してくださってるんで、またそちらの方も、そうですね、見てください。おお、素晴らしい。何度見てもこうもっと見たくなりますね。そうですね。はい。じゃあ次の。次行ってみましょうか。はい。はい、パンチ。あ、これ今現在最後ノミネートですね。はい。格ゲーのヒットエフェクト。格ゲーのヒットエフェクト。パンチ。お。ということで。はい。おお、なかなかこれは、これもなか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 こういいですね。うん、バンバンバンって感じですね。おお、これまたまた趣向が違って、あれですね、いろいろとまた飽きさせないいろんな細かい仕掛けがありますね。うん、ここからちょっと YouTube のこれだと駒送りか、ああなるほど。うん、サイトの都合、このやっぱりこの解像度の制限がちょっと効いてて、ね、本当はもっと綺麗なんだろうっていう、綺麗な、そうなんですよ、うんうん、ちょっともうここは、今回から新しく規定を変更させていただいて、うん、より、もう綺麗なものを出せるっていうところを重点で出せますので、おー、マジ、この方は去年なんかあの、まあ、ビシャモンのパーソナルが販売して間もなくの頃にこう灼熱波動機みたいなものすごい、ものすごいこうクオリティの高いエフェクトのつぶやきをしていただいた方ですね。あ、素晴らしいですね。はい、あ、これはもう今後楽しみですね、はい、これからどういった作品が、そうですね、応募していただけるのか、はい、もう非常に待ってますので、待ってます、ぜひ皆さんご応募お願いします。このガードブレイクの人のアイコン、うん、可愛くて好きなんですよね。可愛いですよね、はい、この方可愛いですよね、はい、では次、次は創作部門、創作部門、創作部門、次創作部門の方もちょっと最新版の状態に更新してみましょうか。そうですね、もうちょっと待った、もう今俺の入れたからちょっと見てくれよって人がいるかもしれないですよね。ああいうかもしれない、うん、これはい、どうだろう、いるかな、はい、うん、よいしょ、ちょっとここで、はい、これちょっとタグ長すぎましたね、長すぎて短いの結構もう意外とぶつかる、うん、ぶつかってるのあったし、うん、本自由にいらないかなって気は確かに、ね、そうですね、うん、お、あまりなかったですね、あ、残念、残念ですね、うん、はい、ここはちょっとここからの伸びに期待したい、期待ですね、夏休みの宿題勢にこう、うん、期待したいですね、はい、うん、おー、まあ、とはいえこういろいろ、あれ、あ、先ほどこれは紹介し忘れたんではないですか、これ、あ、違うのか、あ、これは違いますね、あ、これちょっとじゃあ、うん、でもね、後で、じゃあ、後で、そうですね、ええ、はい、では一旦これはでは、こちらのやつで、はい、では創作部門、はい、うん、じゃじゃーん、よいしょ、ということで、はい、創作部門、ちょっとやはりここはハードルが高いからあんまり応募がまだ少ないかなとは思ってたんですけど、はい、そうですね、残念ながら今まだ2名の方から、はい、
まあ、2名これからですね、これからですね、これからどんどん増えていくかなと、はい、期待しておりますので、逆にこう数少ないので目立つにはいいかもしれないですね、はい、まず一番初めにご応募いただきました、はい、これは、勇気を出して猛烈に投稿さん、猛烈に投稿、はい、ちょっと見てみましょう、ちょっと気になるタイトルですね、なりますね、何なんでしょうかね、うん、うん、あ、来ましたね、これはなんか変、不思議なサイトの、そうですね、なんかいろんな動画サイトがあるので、なんかもうのっけから集中線が入ってちょっと期待できるんじゃないですか、おちょっとこう大きくして、おわあ、なんですかこれ、なんですかこれ、なんですか、でも失礼です、いや素晴らしいですね、なんか猫がジタバタしてましたけどね、うん、これは、うん、おビチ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 言ってますね、これなんでしょうね、この出口はちょっと見覚えありますけど、まあなんか、うん、まあにゃんともすぎるエフェクトだ、ああ素晴らしい、なんかこう、うん、想像を絶するようなエフェクトをぜひ入れてほしいですね、これもうここでしか使えないエフェクトですね、いやもうぜひ投稿いただきましてありがとうございます、ありがとうございます、いやもう本当に度肝を抜くというか、ある意味想像を完全にこう裏切るような、そうですね、猫エフェクトが出てくると嬉しいですね、猫がジタバタしてるのは可愛かったですね、うん、はい、あ、トモさん、またトモさんですね、素晴らしい、精力的に出していただいてますね、本当に嬉しいですね、じゃあ、はい、じゃあ見てみましょう、うん、おこれはもう一気にこうハードルが高くなりましたよ、このおなるほど、今ちょっと気になったんですけど、このさっきの水のパンチのエフェクトの素材を見事に活用しているという、ああなるほど、一発でこう初めのここですかね、ここですね、ここの、ああ確かに、あそうですね、水のパンチのエフェクトの、あなるほどなるほど、そこからさらにからの的な、からのですねこれ、ああこれエフェクトのこの重要なところで作った、一度作った素材はその後もいろいろな表現にこう生かしていける、自分のこうライブラリーになっていくっていう、ここそこがこうあれですね、素晴らしいですね、示されていますね、うーん、でもこれどうやってこれビシャモンでどうやって作ったんでしょうね、これ、これビシャモンじゃなかったですねどうやら、いやでも素晴らしい、ここがこうで、モデルのこのマテリアルも動きもまた何ていうかこう、うん、そのすごく滑らかにいって、そうですよね、ここのなんかどれを取ってもなんかこう素晴らしいとしか、そうですね、このコウモリの絵も、そうですね、すごい可愛いし、可愛いですね、はい、素晴らしい、いや、今こうなんかこう可愛いドラキュラとか出てきそうですよね、そうですね、この多分このトモさんっていう方は絵も描けるんでしょうね、ああ素晴らしいですね、はい、はい、では以上ですね、はい、でもまだノミネートしているっていう作品は、はい、まだまだこれからなんですが、はい、そうですね、そうですね、自分がご自身が応募するだけではなくて、他の応募者の方により応募しやすく、してあげるということで、すごく協力してくださっている方がいるので、そうですよね、それちょっと紹介を、嬉しいですよね、はい、させていただきました、はい、では実際今行われている、エフェクトコンテストの様子っていうことで、今非常にこういった形でいろんな方からのメッセージであったりとか、応募の、まあノミネートまでは応募まではいってないが、実際にまだ作ってみました的なのが、いっぱい載ってるんですよね、ここ完成するのが楽しみですね、これ、ああこのこれぜひ応募してほしいなと思うのもいっぱいあるんですが、これしかもこう作ってね、途中でどんどん上達していかれるっていうのも見てて楽しいですね、そうですね、ずっとまた初めの方で、12月この辺ですかね、はいはい、この辺りから、あ3時にでも始まりますよということで、うんうん、皆さん非常に多くのメッセージをいただきました、はい、
そうですね、この辺もあ、どんどん、なんだろう、パンツエフェクト、そう、まだ、殴るときにパンツが回るパンツエフェクトってまだ誰も作ってないですね。そうですね、これ、これもぜひお待ちしてますので。これは、あ、でもなんかこう規約に抵触するようなまあギリオッケーと、まあギリオッケー、パンツは別に卑猥じゃないと、中身が見えなければ、はい、大丈夫ですね。はい、これなんでしょう、エフェクトコンテスト、あ、ホルダー、これですね、あ、あの、はい、新しくなりましたということでね、うん、あ、この辺ですね、この辺から、これ新しいまたボタンを投稿してみるということ で、うんうん、でまだこの方は実際に投稿まではしてないんですね。そうですね、ちょっと期待ですよね。すごく今私の中でも期待してるんですよね。あ、しかもニコニコ動画に投稿ですか、ごまくんさんっていうか、おお、はい、はい、お、入れるか、ゴニコ動画で、ゴニコで投稿されてる、うん、おお、なんかこう幾何学的な、うん、あれね、そうですね、いろいろ実験を今されてる段階なんですね、うん、テステスって書いてあるぜひもうこの方にもいろいろ応募していただきたいなと。そうですね、いろいろとこう創作部門での応募、うん、まあ、非常に期待してますね。はい、それまでいくつか作ってでツイートボタンから投稿で、そのツイートボタンがごめんなさい、あのちょっとトラブルでできないので、すいません、このまま普通に、応募のようなハッシュタグをつけていただければ、はい、応募できるんじゃないかと。すごい、これなんか迫力のある竜巻みたいなのが、ね、これもちょっと気になるので見てみましょうか。はい、パチパチ渦巻き、どれ、うまくエンパコン、このやっぱり圧縮ノイズが、あ、そうですね、動きが激しいと、動きが激しいとやっぱこうなってしまうので、制限がちょっとあれですね、うんうん、大きくしても、あ、ダメだ、そうですね、うんうん、はい、はい、あ、もうこちらさっきのリツイートのやつですね、うんうん、素晴らしい。で実際にこう、うん、モデルの基本的なところを解説、魔法陣エフェクト、はい、うん、なんかトモさん本当になんかありがたいと言いますか、うん、ものすごくあの使っていただき、またその多く あの若きクリエイターのためにもこういったブログで紹介していただいたりとかして、はい、あ、素晴らしいですね、本当嬉しいですね、うんうん、もうしかもこんなに分かりやすく書いてるっていうのは、うん、これはこうやって作りますっていうの、もうぜひ、ね、あの初めて毘沙門を使う方はこちら、もうトモさんのブログの方を確認していただいて、こういったお前たちやれよって、ね、俺らやんなきゃいかんねん、うん、はい、ね、こういったもう一つ一つ本当に分かりやすく丁寧にあの書いていただいて本当に嬉しいですね、はい、あとそのこちらに、パンチ、そうですね、トモさん、あ、これもやっぱトモさんですね、ね、パンチヒット用の、あ、用の1データですね、あ、ご自由にお使いくださいということで、あ、こちらもブログの方にちゃんと紹介されて、あ、素晴らしいですね、なるほど、このパンチのインパクトの瞬間の位置にのポジション情報を持ったヌルをもうトモさんの方でくっつけてもらっているので、はいはい、そこに自分のエフェクトをぶら下げれば OK という、うん、素晴らしい、素晴らしいですね、あ、これですね、もうちゃんと用意してあるっていう、簡単楽ちんですよ、うん、楽ちんですね、うんうん、はい、もうね、毘沙門をダウンロードして、うんうん、このトモさんのブログからこのデータをダウンロードして、うんうん、まあ、これを元にあとは自分のエフェクトをちょっと作って、はい、それだけでもうこれできてしまう、できてしまいますね、素晴らしい、これはよいしょ、うん、他にも多くの、まあ、メッセージをこういただいてますね、素晴らしいです、うん、あとなんかキックのデータをいただいてましたね、うん、キックのデータ、そうですね、はい、パンチ用、パンチ用、キック用のデータをどなたか作っていただいた気がするんですけど、うん、ああ、奇跡を、そうですね、はいはい、見ました、それもちょっとぜひともお礼をね、
させていただく。そうですね。もうちょっと上ですかね。上でしたっけ、うん、あ、つむじ風来ました。この人、あ、これもさっきのですね。これは何でしょうね、うん、これもすごい気になるってるんですよね。あ、でこのままぜひ応募してもらいたいんですけど、なんかここだけだともったいないなっていう、ね、そうですね。あれ、これは、うん、大、あ、こっちですね。あ、これもなんかちょっと凝ってますよ、ストライプに手を出したっていうのが、これなんかこう今こう実験中なのが、これが表現にまで持ってこられるとものすごく、あ、もうこれもぜひ応募してほしいですね、もう本当応募用のハッシュタグをつけて、ツイートいただければもうそれでノミネートっていう形 で、 そうですね、こちらの方であのノミネートに登録しますので、はい、あのぜひあのお待ちしてます。あ、でもちょっともうまだ、うん、あの触っていくつもりなのかもしれないですね。こんなものではちょっとと思ってるかもしれないですね。自分に厳しい。もうちょっとこうやってからじゃないと的な。なるほど、うん、そうですね。いや、もうどんな素晴らしい作品ができるのか楽しみですね。楽しみですね。回転ライン、はあ、うん、今ハモりました。つむじ風が、つむじ風が回転、はい、さっきも回転しましたけどね、うん、回転って基本の基本だけど意外と使いこなすと難しいんですよ ね、 なんですよね。なんかグリングリンしちゃうとすごく、おなんかさっきの、いや、たなびいたらいいなと思ってたんですけど、うんうん、それが実際にこうなると本当に竜巻みたいに、うん、ああ、はいはいはい、はい、ちょっと面白くなってきましたね。素晴らしいですね。ええ、うん、なんかコメントが流れてるのが面白いですね、うん、これ。あ、今度ニコ動でこういうのを集めるっていうのもいいかもしれないですね。あ、そうですね、次のイベントとかで。あと、あの、この今回の応募者の方 の、ええ、あの作品とかをつなげて動画でアップして、許可を取って、そうですね、結構楽しい動画になると思いますね、うん、いや、素晴らしい、うん、なんかもうこれから期待感がすごく湧いてきますね、そうですね、こうどうなるんだろうなっていうのが出てきますね、うん、テクニカルな使い方をされそうで期待してます、うん、期待ですね、はい、あとはつむじ風、あ、こちら、そうです、あ、これ違いますね、同じですね、うん、まあ、これ先ほどのガードブレイクさん、これも素晴らしかったですね、ぜひ期待してます、うんうん、あとは、さあ、水パンチさん、あ、さっきのやつですね、うんうんうん、やっぱこの、ハッシュタグをつけていただけたけど、こうすぐ応募できるのが非常に便利だと思いますね、解説お願いしますって送るいいね、いいやり取りがいいですよね、はい、素晴らしい、してますね、炎の水のパンチ で、うん、でパンチエフェクト123、はい、了解ですっていうことで、ほうほう、あ、これですよね。あ、解説してくださったと、うん、はい、で、素晴らしい、素晴らしい、そして、うん、お、次ブログの解説ですということで、ほうほう、先ほどのパンチエフェクト2のこれ水ですかね、あ、ちょっと絵があれですけど、あらら、うん、あ、ちゃんとこう普通ですとなかなかこういう内部の部分っていうのはエフェクトデザイナーさん、やっぱり自分のね、あの技術のところでもあるので、うん、こうやって解説していただけるっていうのは非常にありがたいですよね。ありがたいですよね。なかなか見れないものを見せてもらってるっていう、これは本当にありがたいですよね。これね、ね、もうこれでこういう風になってるとかっていうのは全部これで、あ、ちゃんとこういうアニメーションを作ってこうなるとか、はいはいはい、そうですよね、素晴らしい。なるほど。実はこういったモデルも使ってたり。なるほど。あ、これはすごいですよね。うんうんうん、ちゃんとこれマヤで作って。こういう動きをして、あの、もやってしてるところができてるってことです、ね、これはブレンダーとかでも大丈夫なんですね。ただで入る。あ、さっきのこうキランっていうやつですよね。うんうんうん、うん、やっぱここのやっぱクオリティっていうのは本当すごいですよね。そうですね。やっぱこう構成するともうこれでこういうふうになるっていう、うん、素晴らしい。はい。いや、もうこれはめちゃくちゃ勉強になりますね、ここのブログ。うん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 、本当ありがたいですね。
もうぜひ特に学生の皆さんですね。そうですね。もう学生の皆さんには、うんうん、もうこういったところをぜひどんどん吸収していただいて、はい、もう自分のものにして、ゲーム業界に入ってほしいなって非常に私はもう願ってますね。ネットデザインは不足してますね。本当不足してますね。でもうこう毘沙門でこういったところをどんどん鍛えて、で実際にゲーム会社に入ってから、うん、その社内製のツールであったり他のね、エンジンのツールを使うっていうのはものすごくもうすぐ入れるっていう意味では即戦力になれる、うんうんうん、これは非常に私たち狙ってるところですね。そうですね。ゲーム業界のそういった開発力を上げるっていう意味で、そうですね、我々もそういった貢献ができればなって非常に考えてますね、はい、いや素晴らしい、本当にありがとうございます。ありがとうございます。あ、これも気になってるんですよね。気になって、そうですね。これもぜひ応募してもらいたいなってすごい気になってるんですけど、10個目ってものすごいスパンで作られてますね。すごいですね。毘沙門ってやっぱここが嬉しいですね。毘沙門って書いて、はい、ありがとうございます。日記日記ですね。すごい、うん、おー、これなんか、あー、なんかもやもやと、あー、なるほどなるほど、これ背景とかがあったら、うん、もうなんか本当に地面からなんか湧き出てるように ね、うん、そうですね。これもちょっと解像度と、うん、制限がなければコリジョンを置いたって、ああなるほど、うん、素晴らしい、うん、もうぜひこの方からのノミネートお待ちしておりま す、 です、ねね、よろしくお願いします。はい、うん、ビシ、あ素晴らしい、ステパンチェフェクトの、あ、先ほどのですね、はい、あ、こう自負だとこうやって見れるってやっぱりいいですね。でも自負投稿もありですよね。そうですね、うん、が、あの、ごめんなさい、手動であってですっていう、うん、申し訳ない、なるほど、はい、うん、素晴らしい。やっぱ皆さんね、こうやってどんどん、うん、ね、やっていただいてるっていうのは嬉しいですよね。 ニャントモさんですね、先ほどのやつですね、うん、はい、もうちょっとか、あ、またありますね、もうちょっと、あれ、うん、あ、これまた、あの、さっきのそうですね、モデル違い版で最初ハートで出していただいたんですね、うんうん、こちらもまたノミネートのタグはついてなかったんですよ。投稿タグはつけてなかったんですよね。最初ハートだったのを十字架にしたわけですか、うんうん、これもなかなかいいなと思いますね、うんうん、ハートっていうのも。そうですね、うん、ちょっとなんか今ガクガク、今、まあ、なんかヴァンパイアっていうことで十字架の方を取ったんです ね、 ですね、うん、素晴らしい、うん、吸血鬼が十字架で死んでしまいそうですけど、あ、まあ、うん、よいしょ、だんだんこれ字風ちょっと重くなってきましたね。重くなってきましたね。よいしょ、うん、ちょっと上まで行きたいですね、動かない、おやおや、ちょっと動かなくなりましたね。お、あ、動いた動いた動いた、うん、はい、どんどん上に行って、うん、やっぱもういいものはどんどんリツイートされちゃいます ね、 すね。これちょっと自分の本当弱点としては、うん、リツイートしてもこの出てしまうという、いや素晴らしいじゃない、うん、ここ重たいですね、うん、お、あ、違う、あ、リツイートですね、はい、うん、ここどんどん、あ、これですね、これ、これここの、ここの足のトレースしたっていう、はい、ニセトロ MM さんが、ニセトロ MM さん、はい、キックの両足のトレースで提供してくださった、うん、ありがとうございます。おお、シャッシャッ、こういう風になるってことですね。あ、素晴らしい素晴らしい、うん、これを使ってこのね、ニセトロさんのこの、そうですね、あの作っていただいたデータを使ってこうなんかまたトレース系のエフェクトを作っていただきたいですね。おお、バン、はいはいはい、なるほど、なるほど、すごいな、蹴りの奇跡ですね。もう本当こういうのを、ね、利用させていただいて、はい、もう学生さんとかね、皆さんのこう、はい、才能の
目をこう開くところにつないでいただければなと思いますね、うん、はい、うん、じゃあ素晴らしいな、はい、次にご自由にお使いくださいって、このページが紹介されてるんですか、で今さっきのが、はい、今のトレースデータを、あ、ここですよね、どこですかね、この YouTube のもっとってところ、もっと見る、あ、ここに ZIP があるわけですか、素晴らしい、 ありがとうございます、これはここでもうこれをそのまま取得できるんですね、はい、ちょっとなんか触って作ってみたいですね、ここですよ皆さん、こうぜひ、はい、ダウンロードしてください、はい、うん、はい、じゃあもうちょっとですかね、はいはいはい、もうそろそろ、もうそろそろ、お、あ、また重くなった、で、うん、あ、でもこうやって皆さんの力をどんどんこう集めて、はい、本当もっともっとこういろんな方に、うんうん、応募していただきたいですね、そうですね、発想ね、いや素晴らしい、はい、うん、やみすぎる、あ、先ほどのやつですね、はい、うん、ここからまた投稿の伸びに期待して、はいね、期待してます、はい、はい、はいはい、ではこういうわけで、またまだまだ、はい、あの皆さんの投稿お待ちしてますので、お待ちしてます、どうかよろしくお願いします、よろしくお願いします、はい、じゃあ次で、ありまして、次は、はい、ちょっと待ってくださいね、今切り替えてます、うん、はい、うん、はい、では、次ですね、はい、重大、お、ここからですね、重大発表の時間です、お、何でしょうか、はい、重大発表、なんと、なんと、ボーン、ピシャモンパーソナル、なんだな、コンテストキャンペーン、コンテストキャンペーン、わーはい、はい、皆さんのね、ぜひあのいろいろな要望にお応えしたくて、はいはい、コンテストキャンペーンを行うことになりました、あ、これは何が出てくるか、出てくるか、はい、あ、おお、実は明日から、はいはい、明日から30日まで、30日までにマッチロックストアの全商品が 10% オフになります、これはお得ですね。お得ですね。でもちょっと細かくて、こう30日までお振り込みってこうなんか内部事情が透けて見えます ね。あの、条件としては30日までにお振り込みいただいて購入された方というのが、はい、条件になります。いや、はい。で、全商品 10% オフです。あ、買おうかな、どうしようかなと思っている方いましたら、ぜひこの機会に、はい、あの、ご購入いただけると嬉しいです、はい、ぜひよろしくお願いします、はい、はい、以上です、はい、はい、では早速ここからエフェクト制作実演会に入ります、はい、はい、では一旦機材を切り替えるため、ここで、はい、ユーストの方を中断し、5分後ぐらいに再開いたしますので、はい、またしばしあのお待ちください、はい、はい、では皆さん、次エフェクト制作実演会もありますので、チャンネルはそのまま、はい、では一旦失礼します、はい、失礼します。